今日ガチャ引いたらすり抜けナナでした。ナナちゃんをフル活用できる使い方教えてください。え、むずいな。ナナちゃんの強いところはナナちゃんどこ、あれいない、レベル85まで上げたわ。そういえばいた。元素スキルの看病記者っていう回復スキルがキャラクター切り替えても氷元素が残り続けるところかな、自分の周りで。だから会うのはタルタリアで凍結しながら戦ったりとか、あとは誰かな、レザーで超電導を起こしながら戦ったりとか。氷元素の共鳴発動させつつ神里とかエウルワをエースにするんだったらギオナの方がいいんだよね。元素粒子作れるから。ナナちゃんのこの看病記者は元素スキル作れなくて、そこがねちょっときついところでもある。レザーとかタルタリアとかかな、ナナちゃんの強い使い方。あとは普通に海染め4セットで無難にやっていく感じ。うん、いやタルナナは正義よ。タルタリアとナナちゃんの組み合わせめっちゃ相性いいし、めっちゃ使いやすいし、おすすめよ。あ、普通に無難に海染め4セットナナちゃんでいいと思う。ナナちゃん回復力の化身なんで。いやココミンにも、あー負けずとも劣らないね、お札ついてる時は。ココミンにも張り合えるぐらいの回復力してるんで、お札貼ればね。なので、あ、なかなかおすすめっす。ナナちゃんもナナちゃんで1秒に3000ぐらい回復してくれるから、お札貼ってれば。まあ2秒で6000ぐらいは回復はココミンと一緒ぐらいちゃう。うん、回復力は本当にココミンに並ぶものがあると思います。ネルベロよ、いつか配信で VV ベイプタオっていうフータオの編成を一回使ってみ見てくれないか。何これ VV ベイプタオって何、ベイプって蒸発だよな。どうせ調べてみるか。ほうほうほう、今さら解説するフータオ蒸発パーティー VV ベイプタオ。いや名前は別にいいんだって名前はええねん。パーティー編成何なんだ、編成の名前はいいわ。カズハ入りのフータオのこと。あー、カズハ入りフータオか。私配信でカズハ入りのフータオ使ったことあるけどな。とフータオはねちょっと弱点がありまして、結構致命的な、カズハでね蒸発しづらいっていう結構デカめの弱点があります。とフータオは炎元素アタッカーだから、まあ当然カズハで炎を拡散して炎を強くしてあげたいんですけど、炎をつける手段がねきち、スキル使って炎元素つけました。さあカズハで炎を拡散しました。よしフータオ行け、炎を通り良くした、暴れてこい。クールタイムでーすになる。クールタイム16秒あるからね。でまあ弓矢みたいに銃撃で炎をつけれるわけでもないし、だからやるならもう爆発で炎をつけてからのカズハで拡散してからのフータをスキル使ってゴーみたいな、これちょっと面倒いよな。ということで私も配信で何回か使ったことあるけど、まあでもだからねもう一人炎キャラ入れる必要があるね。でよくやってたのがフォーマスっすね。今回はどこに行くんだ、フータをトーマカズハで、あとはまあ行く秋かいらんかな。まあ新しい情報こんなんで配信やっててよ。で実際相性はいい。まあ、炎共鳴のありがたみはほぼないんですけど、そのトーマでね、バーッつって炎の盾使った時に、あと爆発でもいいんだけど、通常銃撃バフが 15% 入るので、これはフータオと相性いい。いや取ったからトーマで炎元素つけてカズハで炎を拡散してフータオで火力通していく。まあ、イエランとユクアキ組み合わせて蒸発しながら。これと何が違う？ディシア使うん？いや、別にディシアもトーマも何も変わんなくね。ああ、なるほどね。炎と水の同時二元素拡散。なるほどな。うん。あ、でもあんま変わんねえな。ディシアの方が元素量とかの噛み合いがいいらしい。なるほどね。それは知らんかったな。まあまあ。やろうとしてることは一緒だよね。炎を拡散しようとか。二元素同時拡散は、まあ、どっかで巻き込むんだろうな。うん。トーマは男じゃん。確かに。トーマ男だもんな。うん。やるなら女の子でパーティー組みたいもんな。わかるわ。パーティー編成名面白いよな。なんか今さ、王城夜行っていう名前がさ、すごい定着してるやん。でもこの王城夜行を流行らせたん、多分 Y のリスナーやで。うん。そう、フータをイェラン行く秋勝利のパーティー編成、王城夜行って言うんですけど、最初これ全く使われてなくて、なんかみんななんか、水共鳴フータをとか、なんか水、なんだっけ、ウォータをとかいう名前で呼ばれてたよね、最初。うん、
いい名前覚えついたんですけど、王城夜行ってどうですか、流行るかなみたいなリアクションをして、ちょっと若干否定的な入り話し方をした記憶があるんだけど王城夜行どうすかつって、王城堂の二人とイエラン行くわけでしょ。名前めっちゃセンス良かってんな。なんかちゃんと流行ったね、名前。ネーミングつけた人、多分ワイのリスナーなんだと思うんだけど。ナイス、よくやった、うん、後悔させません。え、強くなったイエラン見てほしいです。不合格だったら再スパします。アチブ922期待できる。弱水絶縁4あーいいっすね、 48.2 ゲンチャン、うん、いいっすね、 41.2 これ HP21 でかい。あの弱水でめちゃくちゃ回心稼げるし、イラン回心率だからね、結構 HP 爆伸び生物はね、これ使う。 HP 時計ん、おーお前ゲンチャ捨ててるな。いやでも捨ててないな、絶縁だもんな。でも 43.5 HP 時計やばいな。コップが 41.1 の水バフゲンチャ、冠が 29.6 か、はいはいはい。で HP 36,000 めっちゃ高いし、率61ダメ3 なるほどねいやちょっと率気になるけどな、うん、60% の確率でダメージ4倍よりは、会心ダメさ、まあ、60% ぐらい下げて率30上げてさ、まあ、90% の確率でダメージ 3.4 倍の方が強いからね。ここのバランスはちょっとまああれやけど、でも300すごいな。ゲンチャもまあギリ許せる範囲、まあまあ後悔はしないな。生物強いね、一突、うん、一突してる。まあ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 いいでしょう、いい、許すちょっと上から目線かもしれんけど、自分で上げたハードルは、まあ、ギリギリ超えてる、許そう。来た来た来た、これだ、プロジェクター出力の100インチです。でその上、うんこ白いんですけどって来た。知らんて、バリウムでも飲んだんじゃないいや、うんこ白いんですけどっていう DM めっちゃ気になる。これ映していいのか、立ってたら投資してしまうよはいはい、プロジェクター出力100インチ原神、いいね。プロ、家にプロジェクターってあるんだ、へえ、悪くない悪くないぞ。あ、来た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 、次この人、カムシン、ゲーム雑談配信者。お、ワイの配信見てる、リアルタイムで。で、これ、あれやな、マウスが、あ、ちょ、私が邪魔だわ。マウスが、これ G プロじゃね ?G プロマウス、ロジクール G プロ。で、これロジクール G プロかな。で、この辺りに、ワイの配信見てて。強敵はいないんだ。で、ドテカミンがあって、これ誰くんだっけ、なんかすげえ名前知ってるようで、ちょっと思い出せない。で、京都レモネードだ。まあ、いい環境ではないか。はい。良いぞ。すげえ、いっぱい送られてきて、いっぱい送られてきた。おー、今度は、ともっちって人。トヨバース、星々の集い特別訓練。これあれだっけ、東京ゲームショウのやつかな。で、これが環境だ。立ってたら投資してしまうよ。キーボード2つ?あ、で、コントローラーで原神操作しながら、Y の配信をモニター2枚で見て、まあ、部屋もまあ、いいね。一人暮らしで。うん。お部屋ではないわ。良い。機能的な部屋だ。素晴らしい。なんか大学生の部屋って感じするけど。あ、で、ここに原神の人形ある。バーバラ、ジン。リサ、ガイア、ジン。バーバラ、ノエル、モナかな、誰だろう。すげえ、みんなの原神部屋だ。おもろ。また来たね。立花、アッキー。アスミ、背直し。おいおい。V スポーシアン、いいやん。あ、これ、ライデンのあれやん。ライデンの、マガツミタケ、ナルカミノミコトのアクスタじゃん。こんなんあるんやね。で、これライデンのなの、ポストカードかな。おお、え、すげえ、キリギリだ。キリギリの、これなんだ、キーホルダーで、雷の神の目、これなんだろう。めっちゃライデン推しじゃん。で、ライデンの人形と放浪者の人形だ。すごい、躍動感があるな。はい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 。おもろ。俺こっち。赤猫って人。原神の、これ公式やね。公式の原神の赤スタが、瀬野、ヨイミヤ、ヤエミコ、ライデン、カーンって送られてきてる。まあ、
めっちゃ手前のガンダム気になるけど。アクリルスタンドな、最近私いっぱいあるんだけど、そう、最近私アクリルスタンドさ、いっぱい買ってるっていうか、なんかエシさんのお気に入りのね、大好きなエシさんがいて、でその人のアクスタめっちゃ揃えてるんやけどさ、ちょっと飾る場所に困ってるんよな。どうやって飾ればいいかな。最強の原神環境でアクスタ綺麗に飾りたいんだけどね、ちょっと困ってるんだよな。おー、並べてるね。なんか吊り下げてる、はいはいはい、俺の故郷の雪原でこんな風に立ってたら投資してしまうよ。あ、ノエルの誕生日イラスト、これだいぶ初期のやつですね。ノエルのだいぶ初期の誕生日イラスト。あ、ガンダムひなり、これひなりのこれなんだったっけ、うん、はいはいはい、いやいいじゃん、オタク部屋って感じがするわ。うんこが白いのは感動閉塞症なくちゃうのさあ、私のツイッターの DM を DM で会話するな、マジで意味がわからないからお前ひでえな。おう、まあまあまあ、ガンダム思ってたより一箇所だけだった。ここに立っててもテプラって人、モニターで画面見ながらもう片っぽで、これフォートナイトじゃんおい、あ、グッズ、いろん原神グッズとかはあんまない感じか。L 字デスクじゃん、いいな。 L 字デスクにはちょっと憧れがあるんですが、あーす、はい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 、モニター2枚くっつけて八重美子のなんか壁紙にしてる、いいね。原神アモングアス、スチーム、なんだろうこれ、 DMM か、え違うな、画像動画再生かな、いいね。てかデスクトップのアイコン少な、めっちゃ綺麗。私の机に比べたらもうめっちゃ綺麗みんな机綺麗だね、おしゃれだね。このまた DM、 みつきさん、神里彩香と神里彩人の学園衣装だね。これ公式、なんか原神ってロゴあるし、すアットマークみほよってあるし、すげえ公式っぽい。こんなん日本にあったっけ。あ、でもなんか、彩香と東馬と長雲と行く秋の、なんか学園ものコラボの UFO キャッチャーはあったよね。いいね。これ多分中国のやつかな、輸入してきたのか、お主はもしかして。やるやん。あ、公式、もしかして第2弾もしかして。ちょっとみんなのデスクトップ見る配信、あ、めっちゃおもろいわ。おー、ちょっと最強の原神ファンを決める決定戦をやりたい。これ赤猫って人。こんなんもあります。あ、じゃあ、マジいっぱいあんの。あー、続きね、これ。あ、すげえ、神の目全部飾ってるやん。上が？上の形、これダイヤだから、リーウェか。いや、リーウェ下、真ん中か。上モンドか。すげえ、神の目が。でも揃ってないね。うん、あれ、草元素ってあるっけ？ないか。草元素の神の目ないのか。そっかそっか。あ、でも4色、5色、6色だから、モンドとリュウ揃ってないよね、これ。あ、原神のガチャ、神の目ガチャだね。神の目ガチャ結構いいよ、あれ。うん、コンプリートしたいよく出てくるし。原神の、なんだったっけ、コンテーヌ展覧会のやつだね。うんこ白いんですけどって DM 送ってくれた人、そうなんだって返してるわ。うん。ありがとうございます。なんか、うんこが白いのは何々の可能性があります。病院に行ってください、だって。しょうもない会話をするな、私の DM で困るわうん、まあでもおもろいからね、まあネタにしてやったけど、うん、悪ノリでやられると迷惑だからね。こんな感じです、いつも見てます。え、全然映してくれて構わないです、なんならぜひ。はいはい、あ、これスイッチ、スイッチで、ロジクール、ロジクールで、あれか、コントローラー、ノーパソだ、ノーパソスイッチ、鬼滅の刃、プログレッシブ、中学英和和英辞典、数学 1A、 おー、花紙、花紙、一種電卓、関数電卓か、これ。この人何歳ぐらい、チャート式、数学 1A、 高校生、じゃあ中学生っぽいけどな。なんかでも部屋綺麗だね、いいね。うん、よいよいよいこういう部屋を映すときは、むしろなんか部屋の細かいのに気になるからな。まあまあ、ちょっといろんな机環境が送られてきたが。来た来た来た。お！この人すごそう。なんかすごいツイッターの画面がすごいプルプルしてるんだけど。推しに囲まれながら楽しんでます。フリーナ。フリーナ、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 ナヒ、ウェンディ。
めっちゃフリーナあるやん。これ多分でもなんかフリーナの絵の描き方に統一感があるから、あれかな、一人の絵師さんのやつかな、うん、いいね。じゃあ誰なんだろう、フォローしたいな。神様推しか、フリーナとウェンティ推しなように見えるが、うん、よいよいよい、まあ、ここまでにするか一旦、うん、うん、フリーナ推しなのは間違いないな。え、なんかすげえ楽しいわ。ちょ、原神の自分の愛が伝わる部屋選手権やりてえな。自分の原神グッズ全部写しましょうみたいな。